أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين の話に関して、さらなる詳細を述べますと、聖なる元者サレラ・アレサラムが、ハズレト・アブドゥラ・ビン・ラワハに対して、別れを告げて、ハズレト・アブドゥラはこう言いました。聖なる預言者よ、サレラ・アレサラム。私に何か、聖なる預言者が助言をいただ、聖なる預言者に助言をいただきたいと述べ、すると聖なる預言者はこう言いました。神様を崇拝するところ、サジダをするところ、少ないところで多くのサジダをするようにと、私たちが今住んでいるこの時代において様々な国に住んでいますが、人々は神様を忘れているため、アハマディエン人は特に多くのイバーダと崇拝をするべきです。そして彼はこう述べました。聖なる預言者よ。他にも何か助言をいただきたいですと。すると聖なる預言者はこう述べられました。神様を念じなさい。多く念じなさい。あなたが望むことを神様が大きな助けを与えてくれると。ですからこのように神様を念じるときは非常に重要で、ハズレタブラが立ち去ろうとするとまた戻ってきてこう言いました。聖なる預言者よ。神様、聖なる預言者はこう述べました。あなたはアブドゥラビンロハ質問を続けるのですかと。もしあなたが10人に対して何かひどいことをしたとしても、決して何か小さい善行も怠ることがないようにと。つまり、たくさん過ちをしたとしても、神様のために何かいいことをすれば、神様への畏敬があれば必ず神様を許してくれる。ですから神様はこのように善行をなす人たちに許しを与えて、神様の慈悲は非常に広いです。良い行いをして悪徳から自分を守ると。毎回10回何か悪いことをして1回いいことをするのではなくて、いいことをした後、悪行や悪事を避けるのです。聖なる預言者がこのように述べると、何か決して小さい、良い行いも怠ることがない。ハズレタブドルラークを名ました聖なる預言者。私はこの後何も尋ねません。人々は聖なる預言者が定めた部隊長に別れを告げ、それとアブドゥラビン・ラバーハは涙を流しちゃいました。すると教諭たちはなぜあなたは泣いているんですかと聞くと、神に誓って、私は世俗も愛していないし、あなたも相手してない。しかし私は、聖なる預言者サラライサラムが、この聖クランの説を朗読しているのを聞いたと。するとそこには豪華について書かれている。つまり、あなた方の中で、必ずそこに降りていくでしょうと。これは神様が定めたことだと。私は
向こうに行ったとどのように帰還するかはわからないと。これに対してムスリムたちは神様があなたと共にいるように。つまり、様々な悪事や悪行をあなたから遠ざけて、そしてあなた方が良い人間として私たちの元へ戻ってくるようにと、このように別れをつなげたのです。なぜかというと、彼らは、信者について神様は地獄は行かないと言っていますが、しかし彼らは常に恐れていたのです。つまりこの世において、信者たちは不信者から多くの痛みを受けます。ですから、その亡くなった後のその地獄の豪太というのは信者から遠く離れていると。教諭たちはこう言います。この世俗的な痛みや苦痛もあなた方から和らけて、そして私たちの上に良い人間として帰還するように。このように書かれています。ハズレタ・アブドゥラ・ビン・ラワハは金曜礼拝を捧げた後、ハズレティブネ・アバースからの伝承によりますと、聖なる元首サラサラは、モーターの地域の方に部隊を派遣し、それにはハズレタ・アブドゥラ・ビン・ラワハも含まれていましたが、金曜日の日、この部隊はすでに出陣しましたが、アブドゥラ・ビン・ラワハはこのように言いました。私は金曜礼拝を聖なる元首サラサラと共に捧げて出陣すると、部隊と合流すると言いました。聖なる元首サラサラと共に礼拝を捧げた後、聖なる元首は彼を見てこう言いました。何があなたをここに留まらせているのですかと。すると彼はこう言いました。私はあなたと共に、順番の礼拝、金曜礼拝捧げた後、彼らに合流すると、聖なる元首サラサラこのように述べられました。地上にあるすべてのものが、すべてを使ったとしても、すでにこの作戦に従事している人たちを越すことはできないと。つまり私がもう部隊を出陣させたのだから、後ろに残るべきではなく、すぐに一緒に出発するべきだったと。ハズレット・ハレブン・ワリードが初めてムスリムたちと一緒になって戦ったという、彼は有名な騎馬兵でしたが、彼もこの部隊の兵士の一人であり、聖なる元首サラサラムがこの部隊を形成したとき、ハズレット・ハリドはムスリムになってまだ3ヶ月しか経っていませんでした。そしてムスリムがメディナを出発してからしばらくすると敵たちはムスリムの動向をつかみ、すぐに戦の準備を始めたのです。メディナの偽善者たちやユダヤ人たちがムスリムがこのように部隊を編成しシリアの方に出発したという知らせをすでに送っていました。そうすることにキリスト教勢力は準備をすることができます。シャラビールは部族長だったのです。彼はスパイからそのムスリムが出発することを知っており、彼はすぐにローマ帝国の方へ状況報告したので、ムスリムたちがこちら側にシリア方面へ向かってきていると。そして彼はすぐに自らの弟を捜索部隊として派遣したのです。またシャラビル・ビン・アマルは10万人の部隊を編成したと。そしてムスリムたちがクラーの谷に到着すると、シャラビールはすぐに自身の弟であるスドゥースを50人の偶像崇拝者と共に派遣し、彼らはムスリム勢と戦い、スドゥースは敗北を喫し、自身も戦死しました。ムスリムたちは前進し、そしてシリアにマーンという地域に到着しました。これはモーターの一つ手前にある地域です。すると教諭たちはそこで初めて敵の待遇について知り、そしてローマ帝国のヘラクル王がまた10万人の部隊をバルカーという地域に来ていることを知りました。そして他の周辺部族も
この大軍に合流していました。アッラマ・ゼルカニという歴史家によりました。この10万のシャラビールが集まったその部隊という可能性もあると。ムスリムたちは2日間その場所でとどまり、そして常にそれについて考えていました。中には聖なる現象サラサラに書簡を送り、すべての状況を知らせるべきだという人もいれば、そうすれば私たちは援軍を受け取ることができると。あるいは他に何かを命じるでしょう。そしてそれを私たちは必ずすると。アジラダ・アブドゥラベン・ラワハは前進するように鼓舞したのです。私の民を神に誓って、あなたが今避けようとしていること、このために私たちは出陣したのではありませんか。あなたは殉教を望んでいるのではありませんか。私たちは人々と共には王兵士の数の多さや物資、強さのがあるから何も戦争しているのではなくて、私たちはただただ唯一の正しい宗教を信じているから戦うのでありますと。前へ前進すればこの2つのうちにどれかを得ることができると。勝利か死か。そして教諭たちはこう言いました。イブネ・ラワハが言ったことは正しいと。そして教授たちは前進し、フブル・バルカーという地域に到着すると、そこにはヘラクル王の大軍、つまりローマ帝国軍とアラブの諸部族の連合軍がそこには立ちはだかっていたのです。敵側が近くに来ると、ムスリムたちはすぐにそこからモーターという地域まで移動したのです。このモーターという地域で戦闘が発生したので、ムスリムたちは偶像崇拝者に対する様々な作戦をすでに練っており、ハズレタ・ブフレラもこの戦闘に戦に参加しましたが、彼によりますと、敵たちが私たちに近づいてきたとき、これほど大きな部隊、これほどたくさんの家畜、そして鎧など、金銀を今まで見たことがなかったと。私の目が輝き始めた。私にサーベット・アクラムがこう言いました。アブフレイラよ。あなたはこの大軍を見ているのですかと。私ははい、そうですと答えました。すると彼はこう言います。あなたは私たちと共にバドルの戦いに参戦しなかった。私たちは数の少なさがあったから勝ったのではないと。そして、右翼と左翼に部隊長を任命し、全員公演を決められました。そして、アズレズエートの殉教についてこのように書かれています。そして、その後、人々は激しい戦闘が走り、ハズレゼート・ハリスは聖なる預言者が託された旗を持ち戦いましたが、敵の槍によって彼は殉教しました。そして、ハズレ・ジャフェルがこのイスラムの旗を持ち、ジハードをしました。それからシャクラーという自身の馬から降りてきて、そしてアキレス腱を切り、そして戦い、殉教したのです。ハズレ・ジャフェルはすでにムスリムであったので、彼はそのラクダのアキレス腱を切った最初のムスリムでありました。アブガザ・ムラについてですね。私は今もハズレ・ジャフェルを見ていると。その馬から降りてアキレス腱を切り、そして戦いました。そして彼は殉教したのです。その時彼はこのような詩を読んでいました。アルハッカズルジャンナト、ワテラブハ、タイジャバト、ワワリダ、ミシャラブハ。カフェラトンバイダトン、アレイヤラ、ケイトハウザラブハ。つまり天国の湖の水はいかに甘いだろうが。彼はカフェルであり。ですから私は彼らと戦うとき、存分に戦わなければならないと。また別の伝承によりますと、ハザタブ・アメルによりますと、ハザラ・ジャーフェルが武器を身につけ、そして偶像崇拝者に襲いかかり、そして彼らは
そして彼は殉教したので、イブネ・ヒシャムという歴史家によって、フジャフェブン・アブドゥ・タレバ自身の右手に旗を持ち、その右手が切り落とされてすぐに左手に軍旗を持ちました。それも切り落とされて、そして自分の肘と一緒になって持っていましたが、彼は殉教しました。そしてこのように2つのことが与えられたのです。また別の伝承によりますと、別の人が危害を傷を負わせたということです。イマン・ブハリ、そしてイマン・ベヒキという歴史家は、アドラブ・ラブ・ウマルからの伝承によりますと、彼によりますと、私はこの生産に参加していました。私たちはハザル・ジャッファルを探し、そして彼は殉教者の中にいました。そして彼の体には70以上の傷や矢の跡があったので、傷口があったのです。また別の伝承によりますと、みんな目の前にいました。ジャフェルが亡くなると、イスラの旗はハザルト・アブドゥラビンのワハに任せられました。彼は自身の馬に乗って前進し、前述もしましたが、彼の心の中でちょっと恐れのときましたが、すると彼はこのような詩を読みました。その訳はですね、自己よ、私は神に誓った。必ずあなたは戦場にやってくると。もし人々が集まれば、そして自分の弓矢の準備をすると、私は天国が見えると。あなたはあまり天国を気に入ってないようだと。そして長い間、そしてそれを読んだ後、彼は馬から降り、そしてハズルテイブネ・ウマルは一つ骨付き肉を持ってきてこう言いました。これで自分の自身を強くしなさいと。つまり栄養をしっかり蓄えなさいと。その炙られた肉を食べられたと。この日々、様々な大きな困難がありました。彼はその骨付き肉を握ると少しばかりがちぎって、そして戦闘が始まったという知らせが届き、そして剣で内側切り合っていると。すると彼こう言いました。あなたはまだ世俗の中にいるのかと。そう言い放ち、教友たちのその肉を捨てたのです。そして剣を持って、そして彼は前進し、そして戦闘を始めたのです。そして彼は殉教しました。そして彼の手からは槍が落ち、旗が落ち、それとムスリムたちは一つになって中に逃げ出す人もいましたが、そしてハズレット・ウッバブ・ナメラ大声でこう叫んでいました。民よ、決して敵に背を向くなかれ、前を向いて正面から戦うことがいいと。ハズレット・ゼイド、アドル・アブドゥル・ジャフェル・アブドゥラ、彼ら3人とも一緒の旗に埋葬されたと言われています。ハズレット・アブ・アーメルからの伝承によりますと、ハズレット・アブドゥラ・ビン・ラワハが殉教したとき、ムスリムたちは大きな損害を被りました。2人を一つに見ることもできなく、みんなチリジリになり、それとあるアンサールの教友が旗を掲げて、そして人々を旗のもとへ集結するように呼びかけました。そして人々は彼の周りに集まり始め、旗が掲げたことによってムスリム兵士は集まり、そして数が増えると、ハズレット・カリブン・ワリードのもとへ行き、ハズレット・カーレドはそのアンサールの教友に言いました。私はこの旗を受け取れません。あなたがこの旗を持つべきですと。彼はこう言いました。神に誓って、私はあなたの託すためにこの旗を掲げたのですと。そして、ハザレット・カーレットがいかに、どのように勝利を収めたか、そして神様がどのように聖なる預言者にその勝利の知らせを、吉報を知らせたのか、
ハズレット・アユーバン・サリという教諭によります。ハズレット・アブドルミン・ラワハが殉教すると、私はこの、イスラムの旗をハズレット・サービン・アクラムに託しました。ハズレット・サービンはハズレット・カーリッド・ビン・ワリーにこう言いました。あなたは、経験が多いと。そしてハズレット・カーリッド・ビン・ワリーにこの旗が授けられました。イブン・イサークという歴史家によりますと、ハズレット・カーリッドがこの旗を持つと彼はうまく防衛し、そして散らばっていた兵士を集めて、別の方に退却し、どうにか部隊を無事に包囲網から救出し、撤退することに成功したのです。この時、2000人以上のムスリムたちは、ローマ軍兵士に包囲された状況でした。ですから、この戦い、神様の大きな助けと勝利があったと言います。なぜかというと、敵はムスリム兵士を包囲していたので、ムスリム軍は全滅する恐れがありましたが、しかしそのように敗北したというのは、聖なる預言者がおっしゃった神様があなたに勝利を与えるということに反するため。ですから、この勝利にも様々な定義があります。多くの歴史家は、ハズレット・カーレット教諭たちは、敵と戦い勝利を収めたという説もあります。ハズレット・アブドゥ・アーメルによりますと、ハズレット・カーレットがその旗を持つと敵に攻勢をかけ、そして神は敵を打ち負かし、そしてこのような勝利は今まで見たことがなく、ムスリムたちは、勝利を収めたと。そしてもう一つ別の伝承だと、ハズレット・カーレットの戦略的な思考について、ハズレット・カーレットはモーターの戦いにおいて軍を再編成し、そして騎馬隊を形成しました。そして密かにイスラム軍の背後でローマ軍帝国がローマ軍から見えないようなところで布陣するように述べました。ハズレット・カーレットがそれを述べると、各部隊を配置し、背後からモーターに来る。そして大声でタクビラーとアッラーフッバと言いながら進むように命じました。そして、その騎馬隊を砂のところに走らせることに砂塵を多く舞い上がらせようとしたのです。そうすることによって敵側は、後ろからムスリム軍の援軍が到着したと思わせるためでした。ハズレット・イブン・ウマルによりますと、ハズレット・カーレットは新しく部隊を再編成し、そして前衛と後衛の配置、そして右翼と左翼の配置を変えたことにより、敵はそれを見て驚き、そしてムスリム側に援軍が到着したと思わせることに成功したのです。そして彼らはそれによって、打ち負かされました。ハズレット・アナスからの伝承によりますと、聖なる預言者サッラサラムが、ハズレット・ゼイド、ハズレット・ジャファル、そしてハズレット・イブネ・ラバーハが殉教することに関して人々に教えました。そして彼はこう述べました。ゼイドが旗を掲げて彼は殉教した。そしてジャファルが旗を掲げて殉教したと。そしてイブネ・ラバーハが旗を掲げて彼も殉教したと。そして聖なる預言者はその時にナビアをこぼしていました。そしてこの旗は神の剣の中の一つである人物に託されて、神様は彼らに勝利を与えたと。これはブハリーからの伝承です。ハズレタ・ブカダダからの伝承によりますと、聖なる預言者サラサラはこう述べられました。神よ、彼はあなたの剣の中の一つであり、彼を助けたまえ。そしてその日から、ハズレト・カーレベン・ワリーは、セーフルラ、つまり神の剣と呼ばれるようになったのです。また別の伝承によりますと、この戦は7日間続き、ハズレト・ムスリム・ラダランもこのことについて言及しています。これは初めてキリスト教勢力と激突したムスリム側の勢力でした。そして、その地域に到着したとき、初めてローマ帝国軍の10万人の部隊もその場にいることが分かり、そして彼らはまず聖なる預言者に施設を派遣して援軍を求めようと相談していたところ、ハズレット・アブドラメン・ラバーハは立ち上がり、
こう述べられました。人々よ。あなた方は神の道のために殉教するために家から出たと。そしてなぜそのために出発したのにあなたは恐れているのか。私たちは人々とは力や相手の人数が多いから戦ってきたのではなくて、私はこの宗教の助けのために戦ったのであり、もし敵が多いとしてもそれは何の問題もないと。そうすれば私たちは2つのうちは1つは必ず得ることができる。勝利をするか、殉教するか。人々はこの彼の話を聞いて、イブネ・ラワハが言ったことは正しいと言い、すぐに出陣する命令を下しました。そして前進すると、ローマ軍も前進しているのを見て、モーターという場所にムスリム側は布陣しました。そして戦闘が開始され、しばらくすると、ハズラ・ゼイド・ブン・ハリサ、彼はムスリム部隊の部隊長でありましたが、彼が殉教し、そしてイスラム軍の旗はジャフェル・ブン・アビ・タリブに聖なる預言者サラサラムのいとこでありましたが、彼が手に持ちました。そして部隊を指揮し、そして敵の数が増えて前進を続けていることを見て、そしてムスリム側は劣勢であったため攻撃が防ぎきれないと悟ると、彼はすぐに馬から落ち、馬のアキレス腱を切り、つまり馬のアキレス腱を切るということは、つまり私は決して背を向けないと、戦場に背を向けないという決心の表れでした。これはアラブの習慣でありました。馬のアキレス腱を切るというのは、決して馬が逃げられないようにしたのです。暴れ回って。しばらくすると、彼の右手が切り落とされて、彼はすぐに左手で旗を持ちました。そして左手も切り落とされて、すると彼はどうにかして残った両手を旗を掲げていましたが、彼は殉教しました。その時、アブドゥラ・ビン・ラワハは、聖なる預言者の命のもと、すぐに旗を持ち、そして彼も戦いながら殉教しました。その時、ムスリム側は相談して次の部隊長を決める暇もなく、そして敵ムスリムが敗走する危機にありましたが、ハズレット・カーレブン・ワリードが他の教に言われるがままに旗を持ち、そして夕方までに戦闘を続けたのです。そして次の日、ハズレット・カーレブン・ワリードが疲労困憊であった部隊を率いて再び攻勢をかけ、彼らは前衛と後衛と、そして右翼と左翼の配置転換をし、そして大声でタクビールをしたことによって、敵側ムスリムに新たな援軍が到着したと思い、敵は撤退し、敵は自ら一歩引いたことにより、どうにかしてムスリム側は撤退することに成功したのです。聖なる預言者、神様は聖なる預言者にこのことに関する知らせをすぐに聖なる預言者に知れたのです。そして聖なる預言者はムスリムたちをモスクに集め、そして聖なる預言者はその時涙を流していました。そしてこのように述べられました。人々よ、私はこの戦に出陣した部隊について知らせたいと。彼らは敵と戦い、そしてハズレット・ゼートが殉教し、そして次にはゼートのためにお祈りしてくださいと。そして旗はハズレット・ジャーフェルが持ち、そして敵に攻撃をかけましたが、彼も殉教しました。ですから彼のためにもドアしてください。そしてアブドゥラ・ベン・ルワハがその旗をかけ、彼も勇敢に戦いました。そして彼も殉教しました。彼のためにもお祈りするように。そしてハズレット・カリブン・ワリがその旗を持ち、私は彼を部隊長に任命しましたが、彼は自らを部隊長とし、そして彼は神の剣の中の一つの剣である。この詳細について、つまりもちろん詳細はありますが、そして神の助けによって彼はこのムスリム部隊を無事に帰還させることに成功しました。この戦いの後、ハズレット・カリブン・ワリードはセーフッラ、神の剣と呼ばれるようになったのです。ハズレット・カリドは後の方にムスリムになったため、何か問題が起こると、彼を
ハザルト・アブドゥル・ラマン・ビン・オフと言い争いになってしまい、彼はハザルト・ハリドについて聖なる預言者に申し出ました。聖なる預言者はこう述べました。ハレディオ。彼はバドルの戦いからずっとイスラムに奉仕をしているのになぜあなたは傷つけるのですかと。あなたは山ほどの金銀を費やしたとしてもこのような恵みを受け取ることはできないと。彼はこう言いました。彼は私を嘲笑ったりしているのです。ですからそれに私は返す。聖なる預言者はこう述べました。ハレドの心を痛めるようなことはしないでの。なぜかと彼は神の剣の中の一つの剣であり、そして神の敵を滅するために神が引き継いだのだと。そしてハザルカリが見事に部隊を撤退させることに抵抗すると、その出陣しなかった教友たちは彼らは帰還するべきではなかったと、戦場で華しく散るべきだったと。しかし、聖なる預言者はそのことを否定し、彼らは何度も帰還してまた敵を攻撃するのですと。これによって聖なる預言者はこれから起こり得る戦についても予言したのです。そしてハザルカリブン・ワリーはそこでも勇猛さを示しました。旗への敬意についてハザルト・ムスリムはこのように述べています。国々や民々の間では旗というのは非常に大事にされます。戦などにおいてはこの旗を奪うために大きな犠牲を払い、そしてこの旗を守るために大きな犠牲が払われます。これは決してシルクではなく、例えば父親がいる中で息子が髪型に座ることを誰も好まないように比喩的な表現において、その旗が奪われるということは、民の不名誉につながるため、彼らは命を捧げて決して旗を相手側に手渡さないようにします。ですから、ラバイ・エムディアなど、ホダム・エムディアの旗など、ルールができたのは、その旗の警護のためにホダムが何人か配置されます。アザン・ムスリムでは続けます。このように、民々やその国の人にとって自分の国の旗というのは、非常に重要なものであり、そして自分のこの旗を守るために命を捧げることになっても、決して躊躇することなく命を捧げることになる。これはただただ木の枝につながっている布切れ端という問題ではなくて、民の名誉が書かれているのです。比喩的な表現で、その民の名誉とは、旗の形であらわになっていっているのです。私は以前、教友たちもその例を見出すことができます。ある戦いでムスリム側の部隊長が旗を掲げており、彼らは何も立派な旗を作っているのではなくて、木の枝に黒い旗を結びつけたりだとか、たとえそれが黒い旗であったとしても、あるいは単純な木の枝であったとしても、そこには民族の名誉がかかっているのです。その時、旗が何か価値ある旗であるのではなくて、ただただその民の栄誉はこの旗を守ることにかかっていると。そしてこの戦いにおいて、キリスト教は勢力との戦闘が繰り広げられていましたが、ムスリム勢の旗があったところに集中的な攻撃が行われて、これはモーターの戦いと言われています。それと、ハザル・ジャファルの手が切り落とされましたが、彼はすぐに別の手に旗を持ちましたが、それと敵はまた彼に攻撃を加え、それと彼のもう一つの片方の腕も切り落とされました。彼はすぐに残っていた腕でその旗を持ちました。しかし、長い間それを掲げておくことはできずに、彼は大声で、叫ぶとムスリムたちが前にして、旗を持ったのです。決して旗を落としてはならないということを命じました。これは木の枝でわずかな布で掲げられていましたが、これがイスラムの旗であると名付けられました。これはわずかばかりの木の枝と布でありましたが、しかしそれはイスラムの旗なのですから、それを守り通さなければならないと。そして別の部隊長が旗をすぐに持ったのです。ハザル・ムスリムはこのように自身の考えを述べています。ハザルト・カレブン・ワリではなくて別の教友からも一緒に、そしてカレブン・ワリが最終的に旗を託されました。ですから、
これはただただ布の切れ端でありますが、しかし、そしてイスラムからの視点から見ると、決して布や木の枝は大した価値がありませんでしたが、しかし民の栄誉、名誉というものは守り通さなければならず、これがイスラムの旗であるから決して落としてはならないと。そして聖なる預言者サラサラムも決してそのことに対する不満は表明しませんでした。聖なる預言者ご自身、そのようなことに対する重要性を説いていました。この旗を誰が持つかということ、いくつかの戦において聖なる預言者はこのように述べられました。この旗は、この旗の義務を果たす者に託すということ、そして教員たちもその時、騎手として任命されていきました。ですから、この話はこれからも続きました。世界情勢に関してお祈りを続けてください。特に最近はインドとパキスタンの情勢が悪化していますからお祈りしてください。どうか神様が残酷な収支がなくなるように、虐げられる人たちを助けるように、そして両政府に戦争をするのではなくて和解することをしてくれるように、それが国際連合であれ、そして様々な団体であり、最近構成を見出すことは非常に難しいですが、これらの団体も両サイドに話し合いをし、そしてお互いを話し合いによって外交的解決をすることができますように。パキスタン側からは、そして多くの声明が出ていますが、このカシミールで起きたテロ事件に対して私たちは無関係であると。そして、国際連合などの調査部隊によって調査が行われるべきだと。そしてインド政府もそれに対して受け入れるべきですし、どうか神様が両サイドに理性を与えるように。戦争が発生すると両サイドに被害が生じます。その民衆、一般人が多く巻き込まれてしまいますし、最近の戦争ではそれが見られます。ですから世界中の虐げられる人たちのためにお祈りしてください。世界は今、破滅の方へ向かっています。どうか神様がこの破滅から救いくださるように。そしてそれはいつなされるかというと、それは彼らが皆神様の方へ帰依することによって、それが実現します。どうか神様が私たちをお祈りすることができますように。金曜礼拝の後、私は葬儀礼拝を執り行いたいと思います。殉教者で。モハンマド・アセフ・サヘブ。彼はカスールとパキスタンのカスールという地域に住んでいる人でしたが、4月24日にアハマディア敵対者が彼に銃弾を浴びせ、彼を殉教させました。彼は殉教した時、19歳でありました。まだ若い青年でありました。詳細によりますと、夜の11時45分、モハマド・アセさんは近所のアハマディア信者の青年であるアッサンさんと村の外に買い物に行っていました。なぜかというと、村中の店がアハマディア信者に商売することをボイコットしているため、村の外の売店に行かなければならず、道中ですでにアハマディアの敵対者たちが待ち伏せしており、彼らに銃弾を浴びせ、そしてモハマド・アセサは右肩に銃弾を被弾し、そしてもう一人のアッサーン・アフマさんは、左ももに銃弾を受けました。彼らは銃撃を続け、そしてこの二人は負傷したにもかかわらず、床にもバイクすぐにその地域から逃げました。そしてしばらく運転した後倒れてしまい、そして警察は現場には非常に遅く到着し、その間もアハマディアの敵対者たちは銃撃を続け、彼らはすぐに病院へ搬送することができず、そしてアセさんは血を暴りしてから病院へ搬送されましたが、出血多量により彼は殉教しました。インナリライネレヒラジュ。そして地元の警察署に被害届が出されましたが、しかし警察は何もしません。通常は
ですが3人が拘束されたという情報が入りましたが、ハッサン・アフマさんは足に銃弾を浴びましたが、神様のおかげで彼は順調に回復しています。この地域では過去3年間、アハマディアの迫害が激しくなっており、根拠もない様々な提訴、起訴が行われ、多くのアハマディア信者が迫害を受け、そしてアハマディア信者の墓地では墓石からカルマが消されだったとか、そしてアハマディア信者は物で買えない状況がついたりだと。そして村の井戸から水を得ることもできなず、そしてアハマディア信者の子供たちは学校、通学路などで嫌がらせを受けています。彼の家系にアハマディアがもたらされたのは祖父を通じてです。三代目カリフの時代に1934年にジャルサ・サラナ・カディアンでアハマディア入信しましたモハマディ・ヤクープサーという彼の祖父が、彼は一人息子であり、寡黙な人物であり、とても忍耐強い、我慢強い人であり、そして一人一人と愛情を持って接していましたし、5回の礼拝も怠らず、そして様々な教会の奉仕もしていました。そして彼は様々なスポーツイベントにも参加し、彼は、個人は、母親が心臓の病を患っていますが、よく面倒を見ており、そして非常に従順な子供であったと。親戚に対しても本当に良い関係を築いており、ザイダラ・フィッカという彼のお姉さんによりますと、私の弟はとても面倒見が良い、素晴らしい弟である。彼は本当に殉教精神を持っていたので、それを神様が叶えてくれたと思います。彼が殉教する3日前、私は夢見ましたが、私の弟が被弾し、そして次の日、私は彼に電話して、体調を聞くと、しかし長く話をすることができませんでした。そして弟は夜電話で話そうと言っていましたが、しかし、また話すことはできませんでしたし、彼は殉教しました。そして、彼のお姉さんによりますと、その夢を見た後、私は弟に関して非常に心配しており、私にも何度か手紙を綴りました。そして私が手紙を書いているとき、私の夢の中で私の弟が被弾したと書いていたところ、ちょうどその時に弟が殉教したという知らせが入ってきました。彼はホダム・レミディアでのナズム・テヘリケジーとして勤めており、そしてナズム・トファールとしても勤めていました。遺族には両親のほか2人の、姉妹がいます。サーレマサブリール・ジョマートのサダルニさんによりますと、この個人は非常に徳のある人物で、素晴らしい人物でした。彼は非常に寡黙な青年であり、強靭な人でありました。礼拝やチャンダをきちんと行い、そして別れ余りや警護のデューティーでも積極的に彼は参加していましたし、両親よく面倒を見る素晴らしい青年たちました。タリケマサ・ムアッラムでありますが、彼はこのように述べています。彼は本当に素晴らしい徳のある人物であり、彼の家にテレビはありませんでしたが、彼はハズールの金曜説教を毎週電話で聞くようにしていました。あるいは私の家ミッショナウスに来て、その金曜説教を聞いていました。そして何かジュマートのデューティーがあると、彼はすぐに発散じて、責任を持って責務を果たしていました。どうか神様が彼に慈悲と許しを与えるように、彼の地位を高めるように、そして遺族にも忍耐を授けるように。パキスタンにはこのような過激な活動をする人たち、そしてアハマディア教会に迫害を加えている人たち、彼らは以前にも増してそのような活動をしています。神様が早く彼らを捕らえるように。
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر